喫茶店の安心感はマジで異常なので、今日から全ての喫茶店は僕の第二の故郷です。というわけで今回は第二の故郷、二郎コーヒーにやってまいりました。まあ初めてなんですけどね。以前からちょっと米田っぽいなって気にはなっていた喫茶店だったんですけれども、なかなか行く機会がなくてね、今回やっとお伺いすることができました。店内のウッディな感じとかね、ソファーの感じもなかなか似てますよね。落ち着ける感じも実家感出てました。モーニングの時間はすでに過ぎていたんですけれども、こういった感じでご用意があります。結構アメリカンな朝食な感じですね。そしてこちらがランチメニューになっております。基本グランドメニューにも載ってるんですけど、ドリンクセット価格っていうような感じですね。だいたい行くときいつもすでに決まってるんですけど、今回初来店ということで全く決まってなかったです。ランチのグラタントグラーストタントーストかしこまりました。こちらね、お飲み物セットになってるんで、もし、アイソーレで、はい、それ、はい、かしこまりました。バンバタートースト、バンバタートースト、はい、ハム付きナポリタン、ナポリタン、はい、たっぷり卵サンド、卵サンド、はい、ありがとうございます。卵サンドで、ホットサンドかソフトサンドで選べるんですけど、ホットサンドです。ホットサンド、はい、かしこまりました。丸ごとチョコバナナのパンケーキ、それもありがとうございます。生絞りモンブラン、モンブランも、はい、かしこまりました。一人で大丈夫ですか？大丈夫です。本当すごい、すごい、本当に。はい、ありがとうございます。アップルパイもそしたら、アップルパイも、はい、ありがとうございます。大丈夫です。大丈夫です。はい、ありがとうございます。本当に結構な量ですけど大丈夫ですね。大丈夫です。ありがとうございます。じゃあお作りしたいもお持ちするっていう、甘いのもしょっぱいのも関係なくご用意でわかりました。ありがとうございます。はい。という感じでね、店員さんにもすごく心配されたので、もしかしたら今回ガチで頼みすぎちゃったんじゃないかなって心配になっちゃいました。という感じで久しぶりの虚無タイムですね。めちゃくちゃお腹空いてたので意識がだんだん薄れていきました。そんなこんなで料理が全て揃いましたので、今回も美味しくいただいていこうと思います。こちらね、ギリギリテーブルに乗りました。あまりの量にあっけに取られちゃいましたね。タレントさんとかよく味の宝石箱っていうような形容をしがちですけど、ここまで来るともう味のジュエリーショップですね。それでは早速いただきますということで、一つ目に食べるのがセットのサラダになります。まあよく喫茶店とかファミレスとかで見かけるようなねサラダだとは思うんですけれども、唯一他と比べて違うなって思ったのは、上になんかこうゆで卵を切ったやつみたいなのが乗っててね、もうこのサラダだけでタンパク質取れちゃうじゃんって思いましたね。もうあまりにも美味しかったので丼飯みたいに平らげてしまいました。やってることが高校生と変わらないです。お次に食べるのがたっぷり卵サンドです。これが噂に聞く萌え断ってやつですね。もうガブッとねいかしてもらってますけれども、黒胡椒が効いててね非常に美味しかったですね。もう食べる前からね、なんなら黒胡椒が結構見えてたんですよね。それだけ粗挽きの黒胡椒が使われてるっていうような感じだったので、なんならちょっとスパイシーな感じもしましたね。ボリューム的にはね、もうたっぷりっていう言葉を簡単に使っちゃいけないよって思うくらい入ってました。もうなんなら入りすぎててね、逆に消費者庁から警告受けるくらいのレベルだったかと思います。ちなみにこの二郎コーヒーね、聞いたことない人が多いかと思います。というのもね、全国に5店舗、千葉と東京と埼玉にしかないというめちゃくちゃレアな喫茶店となっております。こちらの二郎コーヒーはね、2013年に埼玉で誕生したようで、歴史としてはまだまだ浅いところはあるのかなと思います。逆写真詐欺カフェといったらコメダっていうところはあると思うんですけれども、こういう逆写真詐欺カフェってもう何ぼあってもいいですからね。今回この二郎コーヒー来れて本当に良かったですね。さらっとね2つ目食べてるんですけど、一般的なサイズの胃袋を持ってる人からしたらこのたっぷり卵サンド十分お腹いっぱいになるかと思います。朝食の人だったらね、もうこれをシェアするくらいのレベルでもいいんじゃないかなっていう気もしますね。ちなみにこのトーストはソフトサンドかホットサンドか選ぶことができるっていうのも嬉しいですね。今回はホットでしたので、次回はキンキンに冷やしてもらいましょう。お次に食べるのがチョコバナナパンケーキです。ホイップの森がチョモランマでしたね。順番めちゃくちゃでちょっと申し訳ないんですけど、もうホイップがねかなり誘拐してたので、これを行かざるを得ない状況でした。こちらは結構シンプルなパンケーキでしたね。割とソフトな感じで、バナナっていうのももうそのまま添えられてるバナナがあるから、チョコバナナっていうような感じだったんでしょうね。でちなみに味変で3つシロップが提供されたんですけれども、蜂蜜、メープル、それからマンゴーシロップですね。
もう容赦なくねドバドバ使ってますけれども、このマンゴーシロップがね結構相性あって良かったですね。前回コナズコーヒーで大暴れした時ね、まだレベルが低くてアンロックできてなかったっていうのもあったんですけど、今回はスムーズにいったので喫茶店レベルがね上がったのかと思います。しかしどれも本当にすごいソフトだったので、もうなんならねバナナくらいしか固形物ないんじゃないかなくらいでした。なのでもし二郎コーヒーさんがドリンクバーとかをね始められたら、全然なんか紅茶とかコーヒーの横にこのパンケーキがあってもおかしくないかと思います。そしてこのパンケーキもなかなかボリューミーでね食べ応え抜群でした。お次に食べるのが紅玉アップルパイです。アップルパイって結構なんか固めなのを想像してたんですけど、こちらすっごいホロホロで、もう触れた途端崩れてしまうようなアップルパイでした。ただ食感すごくふわふわでね、リンゴのシャキシャキ感も相まって美味しかったです。いやーしかしね、触れただけで壊れてしまいそうなものって愛情つい注ぎたくなっちゃうので、この紅玉アップルパイには惜しみなく愛情を注ぎたいと思います。まあもう食べ終わっちゃったんですけどね、結構いいお値段するんですけど高級感があふれるアップルパイでした。そしてこちらが丸ごとグラタントーストです。あまりのこの大きさにね、なんか既視感があるなと思ったら第三新東京市の下から出てくるビル群に似てましたね。これ今頑張ってね切ろうと思ってるんですけど、筋力足りなかったのか無理でした。そして切った感じがこんな感じで、まあ萌え断ですね。この時の顔めちゃくちゃムカつきますね。なかなかインパクトあったのでちょっと反応に困りました。男っていうのはな、こうやって食べるんだよってもうこれ見よがしに見せつけてますけど、多分みんなこういう風に食べるかと思います。こちらはもう今回の優勝メニューですね。非常に美味しかったです。もうなんなら二郎コーヒーの看板メニューなのかと思いますね。実際周り見るとね、これ頼んでる人結構いましたからね。これこそね、ほんとみんなで行ってシェアをするっていうようなメニューかと思います。しかしこのサイズ感はね、さすがに店員さんもそりゃ心配しますよね。心配っぷりはもう本当になんか異常でしたからね。心配っぷりはなんかこれからバンジージャンプロープなしで飛ぶくらいの勢いでしたからね。こういうデカ盛り喫茶ね、自分の行動範囲圏内とかにはなかなかないので、めちゃくちゃありがたいですね。名古屋とかだったらもう歩いてたら5分に1回は見るって近所のばあちゃんが言ってたのでね、いやー羨ましい限りです。ここでね、味変アイテムタバスコを特殊召喚ですね。自分はもうタバスコがあまりにも好きなので、スコーピオンっていうやつじゃないと満足しない体になりました。ちなみに中はね、シーフードグラタンって感じでしたね。エビがプリプリで美味しかったです。しかし冷めた目してますね。あまりにも冷めててなんかグラタントーストに村焼かれたみたいになってますね。そしてこちらね、タバスコをかけたことによってピリッとした辛みがアクセントになってより美味しく感じました。まあタバスコかけたら何でも美味しくなる説ありますからね。多分このままいくと経口摂取だけじゃ満足しなくなって、そのうち転換し始めるかと思います。ちなみにこちらではね、丸ごとトースト2種類取り扱ってまして、グラタントーストとそれからビーフシチュートーストですね。ビーフシチュートーストもね、なんか肉がゴロッと入ってて美味しいんだろうなっていう気はしてます。次回来るときは間違いなくそちら頼みますね。丸ごとトーストってもうパン好きからしたら夢しかないですからね。許されるのであれば自分が丸ごとトーストに包まれたいくらいです。そしてこちらもう間もなく食べ終わりそうなんですけれども、もう写真詐欺うんぬんとかじゃなくて、メニューを見た時から大きいんだろうなっていうその期待を裏切らない、そんな商品でしたね。もうあまりにも美味しかったのでなんか手がよくわかんないことになっちゃいました。そしてこちらが生搾りモンブランです。こちらもなかなかサイズありましたね。この感じはね、薄めで見たら縦穴式住居に見えなくもないですよね。はい、この縦穴式住居をね今切っているんですけれども、みっちりとね中にクリームが詰まっててまるで夢のようでしたね。こちら贅沢にいただいておりますけれども、モンブランクリームがすごく濃厚で美味しかったですね。クリームがあまりにも濃厚でなかなか離れなかったですね。もうなんならね、この離れない濃厚さを生かして新技術開発できそうなくらいでした。はい、ちょっと崩れたモンブランをね修復しようとしたんですけど、まあ治らなくてバレちゃいましたね。この量をねちょっと一気にいくか悩んだんですけど、まあいっちゃいましたね。今までの人生でこんなこと経験したことないんですけど、
初めてモンブランで窒息するかと思いました。多分今まで自分が食べてきたモンブランの中でほんと3本の指に入るくらいの濃厚さでしたね。水分がないとマジで窒息すると思うので、こちらの水分必須です。おそらく今の季節限定だと思うので、気になる方はぜひチェックしてみてください。そしてこちらがやみつきナポリタンです。昔ながらのね、このアルミのプレートがまたいい味出してましたね。ケチャップの酸味の効いた香りがね、こう揚げた時に立ち込めてきて、もうほんと昔ながらのナポリタンっていうような感じでしたね。もうなんかこういうのでいいんだよっていうようなナポリタンで、これはもう反則でしたね。具材はソーセージ、ピーマン、それからエリンギでしたかね。エリンギのこうちょっともちっとしたっていうんですかね、そういった食感もあってバラエティにあふれたナポリタンでした。ちなみにこの時時間帯的にはお昼前11時半とかそれくらいだったんですけれども、ぼちぼちアルバイトの女の子とかも入り始めてて、それで自分のテーブルの横をね通り過ぎた時とかに積み重なったお皿を見て、なんかこいつ嘘だろっていうような顔で見られましたね。まあそりゃあね、あんだけ食べたお皿が積み重なってたら、こいつ誰と戦ってるんってなりますよね。自分一時期炒めし屋でバイトしてたことがあって、その時とかほぼ毎日スパゲティ食べてたんですけど、そんな私すらをねうならせる、そんなナポリタンでした。麺もすごいもちもちのもちで太麺でね、もしこのナポリタンの麺が枕くらいのサイズになってそれでぶん殴られたとしたら、多分4回目くらいまでは切れないかと思います。ちなみにこのお店の客層なんですけれども、本当に老若男女っていうような感じでしたね。もうなんかお年寄りとかがゆっくりされてたり、あと主婦のグループとかがこうお話ししてたりとか、それでねそういったグループの中に一人だけこうやってフードファイトしてる輩がいたら、まあ浮きますよね。そしてここでねタバスコがあったことを完全に忘れててね、もう食べ終わる頃に気づいてうわーってなりましたね。これはもうめちゃくちゃ後悔しましたね。もう自分の人生の後悔レベルで言ったら、ブラック企業に入社してしまった次くらいに後悔レベルが高かったです。まあ人間ってね後悔の数だけ強くなれると思うので、今回の件でまた強くなれた気がします。そしていよいよ最後の商品ですね。あんバタートーストです。もう最後に食べる頃にはね、もうバターが完全に溶けてましたね。そしてぶっちゃけ締めにあんバタートーストってどうなのよって思いましたけど、さっぱりとした甘さがね締めにちょうど良かったですね。 This is 最高にちょうどいい締めスイーツっていう感じでした。他店とかで見かけるあんバタートーストに比べると小豆の粒が結構しっかりしてるので、食感もなんだかすごく新鮮でしたね。食パンもねなかなかに厚切りで、実家の襖よりもやや厚いくらいでしたかね。多分このタイミングで入店してきた人とかは、もしね自分がこのあんバタートースト食べてるところを見たら、あ、ちょっと遅めの朝ごはん食べてるのかなって考えるかと思うんですけど、まさかね締めにあんバタートースト持ってくるサイコパス野郎だとは誰も思わなかったでしょうね。バターがねもうすんごくトロトロに溶けてたので、食べるたんびになんか手にこうかかってしまってたんですけど、この時脳内でねまた手を血で染めちまったぜっていうナレーション流してました。そしてこちら最後の一口ですね。もう海外旅行中にお土産がスーツケースに入りきらなくなって無理やり押し込んで入れるっていうような感じでねじ込みました。まあ一口大きい方がね満足感ありますからね。そして最後にこちらのラテも部活飲みしてフィニッシュですね。美味しかったですね。というわけでごちそうさまでしたということで、いやーめちゃくちゃお腹いっぱいになりましたね。これふとカメラ見たらなんか既視感があるなって思ってたんですけど、あれですね、ゼルダの伝説ブレスオブザワイルドに出てくるガーディアンですね。今回はこれだけ食べることができました。味もボリュームもすごくレベルが高かったので、こちらのお店おすすめです。ごちそうさまでした。また来ます。ありがとうございます。今回もご視聴いただきましてありがとうございました。この動画がいいと思いましたら高評価、チャンネル登録をしていただけましたら幸いです。ではまた次回の動画でお会いしましょう。